はい、いつもありがとうございます。5回目のフローレスバスケットボールですね、パニーニフローレス、パニーニフローレスです。はい、2回言いました。いや、はい、今日も忙しく、はい、ね、ありがとうございました勝手にまとめちゃうはい、ワンケース20枚カード入ってまして、そちら1枚1枚のドラフトになります。あ、でちなみに、もう次の回ですね、あの983に入れなかったお客様が、下、はい、入っております。ですので984もぜひよろしくお願いしますと言って、はい、ね、こちらね、間に上がったお客様ね、はい、じゃあ、983抽選いきます。サイコロ2つ振って足した合計ランダマイズです。1と1の2は振り直しです。ドラフト順位を決める抽選です。はい、はい、4と5で9回ですね。あ、ちょっと待ってください。これか、よいしょ。はい、貼り付けました。で9回抽選ですね。いきます。1 2 3 4 5 6 7 8で次9回目ですね。せーの、ポチ。はい、決まりました。9回目で 9OK ですね。はい、ドラフト1位はウィリアムさん。ドラフト1位はウィリアムさん、おめでとうございます。こちら貼り付けます。983のフローレスですね。よいしょ。はい、これですね。ドラフト1位はウィリアムさん、おめでとうございます。ドラフト2位がウェブさん。ドラフト3位が1713。ドラフト4位がトリプル X さん。ドラフト5位が NSR さん。ドラフト6位 HDF さん。ドラフト7位がサーモンでした。サーモンさんでした。はい、サーモンでもいいじゃないですかねそっちの方が好きだなってね、変えてくださいここで、8位が、SAT さん。ドラフト9位が ES さん。ドラフト10位がタカチさん。ドラフト11位プルーフさん。ドラフト12位がミドさん。ドラフト13位ジャーマニーさん。ドラフト14位、YKY さん。ドラフト15位 OGI さん。ドラフト16位がザクさん。ドラフト17位が GM さん。ドラフト18位がプルーフさん。ドラフト19位20位がブーヒルさん。ということで、下2つになってしまいました。アディショナルヒットがね、出た時最下位全取りですんで、ただまだ1回もない、はい、っていう感じです。キャノンとかは何回かあったような気がしましたからね。はい、じゃあこちらね、はい、ワンケースフローレスです。よいしょ。開けたら、アクーニャが出てきたら笑っちゃいますまあそんな間違いはないと思いますからね。よいしょ。はい、これ上と書きます。で取り出します。よいしょ。でこれが下ですね。いやー、店長も年だなと今日は思ってしまいました。よいしょ、よいしょ。はい、はい、で、こちら下の箱はこちらに置いていて、こちらが上の箱になります。よいしょ。あとは中身ですね。昨日4回やって、まあまあまあそんなに悪くはなかったですよね。まあ4の2でミッチェル だから、まあ良かった方だとは思いますけど、ケースで買われたお客さんもね、開封見ましたけど、まあこんな感じです。あ、こっちか、ちょっと待ってください。やべ、老眼本当ね、店長最近年を感じます。よいしょ。はい、弟子募集中でございますはい、いきます。983のフローレスの上の箱です。やっぱ開いてないわ、すいませんこっちかな、あ、こっちか。なんかね、かかんないですよ。あ、こっちだ。あ、こっち、ここだ。はい、よし、 OK。
はい、行きます。あ、来た来た、行きます。せーの、おい、おー、まただよ。出るとこから出るよね。はい、もう先に見せちゃいます。ミッチェル RPA グリーンで3の5です。やばいっすね。出ますね。はい、ミッチェル RPS ね、縦型グリーンです。3の5。はい、でダイヤの方はガソール、マークのガソールです。13の20。足してジャージナンバーだけど関係ないね。はい、よいしょ。で小箱、小箱もジャージのパッチがね、いいとこ来ると、おーおー、しかも選手も、はい、スティーブ・カーのジャンプパッチで、ん？ E？ ERR のとこ？いや、違うな。ミッククリーブランドの方か。ですね、多分ね。うん。ん？まあいいや。3の10です。はい、取り出します。はい、じゃあまずスティーブ・カーですね。3の10。場所はいいですね。あー、これもレジェンドですけど場所はいいです。マーフィーの M かなね、魔人ブーかと思いました。9の25。はい、あ、これもね、今じりじり上がってきましたね。ヒールドのパッチオートで3の10。ミスターランニングマンになるんでしょうかね、やっぱね。よいしょ、いい選手。で、次は、パッチオートのルディゲ。20の25。スパーズですね、これね。おお、初めて見たな。ティム・オヤジの USA です。USA という付加価値。はい。だったら、いいんじゃないですか。ティム・オヤジです。はい。ね。あんまり出ないですからね、USA も。で、レジェンドはアビンヘル・ヘイズですね。3の10。エルビン・ヘイズ。ワシントン・ブレッツか。はい。で、ここで、これなんだっけ、ルーキー・オートグラフってやつでしたっけ、確かね。ルーキー・オートグラフっていうインサートセットで、ジョン・コリ、18の25。はい。で、一番最後がマジック・ジョンソンだけど、どの番来てますからね。はい。OK 牧場でお願いします。9の25。よいしょ。はい。で、上の箱が終わりました。ね。比較的いいケースなんじゃない。これじゃない、こっちだ。いいケースが来てるんじゃないかと思います。はい。で、下の箱ね。いきます。下の箱も、はい、お願いします。せーの、ほい。あー、おー、まあこっちも全然 OK ですけどね。まあレジェンド好きな方はビル・ラッセルですから。16の25、セレツ。まあ全然、あの、はい、こっちの結構つきますよね、これね。はい、カリーのダイヤで、10の10です。これダイヤ2箇所ですね。ダブルダイヤ10の10。ゴールドですね。これは来ますよ。カリー、レブロンは来ますよ。年度関係なく。フローレスっていうだけで来ますよ。はい。ということで、上枠はビル・ラッセルとカリーのダイヤダブル。10枚限定でした。はい。で、小箱。はい、一番上は、ディンウィディですね。14の25。はい。
彼もね残ってますね、しぶとく活躍してます。はい、まずディンウィディ14の25ですね。おー A かな。おー、次もまあいいんじゃないですか。ウェイドのこれ名前かな、3ですよ、しかも。うん、さすが見てますね、この位置で3をちゃんと見れるっていうはい、これ A ですね、多分ね、ネームプレートかな。はいね、これ一緒、サインなくていいですよ、こういうのはね。うん、12枚ですね、少ないんだ。はい、で次もいいです。まあ人によるけど、店長はロケッツ好きなんで。はい、アリザのこれ何、これアリザの、アリザのわかんないです、これなんすか、これどこですか。金パッチと言っておきましょうか。これなんすかね、2番、トロフィー2回取ってる、なんかセレモニー戦かなんかありました。そんなわけないよな、なんですかね。はい、1の2です。あ、だからジャーナルなの。まあ2枚限定の1番ですけど、ジャーナル1番なんですか、これアリザ。はい、いい部分入ってますね。うん、なんでしょうね、ここね。まあ皆さんはね、分かってると思います。店長分かんないですで、次もまあ、あ、お会いしちゃいました、ルディゲイ12の25。あ、まあ王子のご尻です。でもうん、王子でもご尻で1番ですから。はい、で次はビル・ウォルトン22の25。これはブレザーズですね。ああ、ラス前でマローンだ。3の10です。マローンの金王と3の10。まあ、メンツ的にはまあ、レジェンドウォーターはしょうがないんで、まあ、その他はまあまあ、よかばい。と思います。文句の11の25ですね。まあ、大枠2つともで、ミッチェルとカリーのダイヤですからね。ダブルダイヤですからね。うん。ね、店頭でケース買われてね、予約されて開けた方も結構いい出方してます。そんなに超外しっていうのはほぼあまりないですね。昨日4回やったうち1回ぐらいデュラントのご尻、それが一番きついかなっていう感じですけど、普通に考えたらまあまあ感じですからね。はい。ってことで、よいしょ。はい、BGB の983のフローレスのバスケットボール。今日はこの1回ですかね。今次の受注してますけど、生まれはという感じでね、よろしくお願いします。一応野球のハイテックとサファイアのグループブレイクは残り3スポでした。こちら生まれは今日できますけど、今のところちょっと微妙なところです。はい。じゃあ、フローレスの参加者のお客様ですね、こちらご覧ください。ドラフト形式ですので、店長にメールしていただく形になります。期限は明日の夜8時まで。ちなみに、先ほど、ね、申し上げたテックのグループブレイク、埋まれば開催しますけど、埋まらなければ先に画像アップする作業をいたします。ですので、10時ぐらいには画像アップされると思います。はい。ですので、10時過ぎに店長のインスタの方をご覧ください。はい。あ、ケースさんありがとうございます。背中の一番上についている優勝回数を、あ、表したパッチ。なるほど。で、2番な、2回なんですね。2タイムなんですね。うん。オラジワンなんですね。うん。サムキャセルなんですね。うん。じゃあ、あの頃のロケツが好きでしたね。まあ、おひげも好きですけど。はい。ケースありがとうございます。はい。じゃあ、BGB の983。これで終わります。次は、984の受注を、はい、もうすでに始めておりますので、ぜひまたご利用ください。984ですね。こちら当社のホームページの方からご注文できます。はい、ぜひ
よろしくお願いいたします。はい、じゃあ、これで BGB の983終わります。はい、ありがとうございました。